おはよう。
勝利。食べるんだ。ちょっと一回外そうか。ここに入っちゃったね。食べたい。落としたのまま拾った。えぐすぎ。
ちゃんねねだからね。おやすみこっちゃん。今回も動画を見ていただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。またね。バイバーイ。